はい、どうも、マスターの食べ頃と。はい、水色です。はい、じゃあおかえりセレクター強化ということで、玉の方は天使と暗を軸にしたデッキを持ってきましたので、じゃあそちらと、ノバさんの悪魔軸のデッキでやっていきたいと思います。神戸を採用してますので、ルリグ連番対決みたいな感じですね。はい、それではお願いします。はい、ダイスロボタン4、2。はい、じゃあこちら先行で、はい、じゃあお願いします。お願いします。じゃあ5枚チェックします。じゃあ5枚チェックで3枚戻します。3枚チェンジで、はい、はい、それでは始めていきましょう。オープン、はい、オープン。センターの場で宇宙の始まりです。はい、こちらセンター頭でここをマキナに変えてます。はい、どうぞ。はい、じゃあ先行ワンドローします。エナフェイズ、エナチャージで、グローフェイズ、センター頭グローします。メインフェーズ入って、ハニエル出します。出現時効果で無色1コスト支払ってデッキの上から、3枚確認してレベル2以下のシグに1枚を手札に加え、残りを好きな順番でデッキボトムに置きます。じゃあ残り1面はじゃあまあ隙間出します。じゃあこれでターン終了で、はい、じゃあターンもらって方向へ2ドロー。じゃあエナフェイズ、エナチャージ、グローフェイズドローします。それではアンドラスを出します。出現時効果、手札を1枚捨てて出来高5枚見ます。はい、でその中から悪魔の死後に1枚を手札に加えます。じゃあ、アクイルを手札に加えて残りをデッキのボトムに送ります。じゃあもう1枚バザボを出します。出現時効果、デッキの上を、トラッシュに置きましてアンドラスパワープラス3000します。でこの後に、ビース発動します。デビルズカーニバルで、はい、デビルズカーニバルの効果で悪魔の死後に2体をトラッシュに置きます。で置きましたので、このゲームの間、ターン終了時にトラッシュから悪魔の死に1枚を回収することができます。でさらにバザボ効果、効果によってトラッシュに置かれましたエナチャージ1を行います。じゃあ空いてる一面にアクイル出します。出現時効果、無色1個さらってできないか3枚見ます。その中から悪魔の死に1枚を手札に加えられますので、ポカロルを手札に加えて残りをデッキのボトムに送ります。じゃあマノミンを出しましょう。はい、じゃあこれでアタックフェーズに入ります。まずマノミンの効果から解決します。手札の、悪魔の死に1枚、はい、じゃあハルファソン、捨てますので、対戦相手は1枚捨ててください。はい、1枚捨てます。はい、じゃあこれでディフェンス何かありますか。はい、なしでどうぞ。はい、じゃあここアタック特になしでマノミンでアタックしておきます。はい、チェックで、対戦相手は死に対象としてパワーをマイナス8000できるので、じゃあここをマイナス8000します。はい、じゃあルビーがアタックで、はい、じゃあそいつはガードします。はい、じゃあこれでターンエンドで、エンドでデビルズカーニバルの効果を使用します。アンドラスを手札に加えておきます。どうぞ。はい、じゃあアップフェイズ、ドローフェイズ、ツードロー、エナフェイズ、エナチャッテ、グローフェイズ、センター頭使用します。グローコストで白1コスト支払います。アシストグローでマキナグローします。出現時効果で対戦相手をレベル1のシグニッタ対象としてバニッシュします。2つ目の出現時効果で、ガードを持たないレベル1のシグニッタ対象として札に加えます。じゃあこれでハニエル手札に加えます。じゃあ石切り丸出します。ハニエル出します。出現時効果で、無色1コストシャラでデッキの上から、3枚確認してレベル2から1枚を手札に加え、残りを好きな順番でデッキボトムに置きます。じゃあこれでアタックフェーズ入ります。はい、ディフェンスなしでどうぞ。はい、意識でまたアタックで、はい、チェックで、ランダムバットですね。じゃあここ凍結、ダウン凍結で、はい、で手札を1枚捨ててください。はい、はい、はい、じゃあマスティンアタックで、はい、チェックします。ポカロルですね。ワンドローします。はい、じゃあルリーグアタックで、はい、ルリーグアタックはガードします。はい、これでターン終了で、はい、もらいまして、アップフェイズ、ドローフェイズ、ツードロー。はい、じゃあ敵だからエナチャージします。グローフェイズグローします。ロバさん、白1コスト支払います。じゃあ卵グローします。卵をダブルストロークでカード2枚引きます。1枚2枚、ここもグローしちゃいます。バンクフレンシェンド、エナチャージ2で1枚2枚。あ、それ欲しかった。
悪意をここに立てます。出現時効果、無色1コスト支払ってできれば3枚見ます。その他悪魔のシグニを手札に加えて残りをボトムに置きます。じゃあここにポカロルとポカロルを置きます。じゃあ、アシストグローします。ランソロで、あ、ごめんなさい、出現時効果シグニ1体ランサー付与できますので、じゃあここにランサー付与します。あと無色1コスト払って中央のシグニゾーンで次のターンアタックできないを付与します。じゃあこれでアタックフェーズに入ります。はい、ディフェンスなしでどうぞ。はい、じゃあここアタック特になし、アタック特になし、アタックランサー、はい、バニッシュされて1点受けます。チェックでなしです。はい、レリーグアタックで、はい、じゃあガードします。はい、じゃあエンドフェーズで、デビルズカーニバルの効果使用します。悪魔のシグに手札に回収できるのでマノミを手札に加えます。でハンドがうまい、これターンエンドで、はい、じゃあフェーズドローフェーズ2ドロー、エナフェーズエナチャージで、グローフェーズセンター弾起動します。グローコスト、それ白2コスト、支払って出現時効果でデッキの上から、4枚確認して、そのうち2枚デッキの中に残りを付けの順番でデッキボトムに置きます。ダークエナジー出します。出現時効果で黒1コスト、支払ってマイナス5000します。はい、シケーマル効果で他の趣味のカバーに入れたのでデッキトップをチェックして上に置くか下に置きます。じゃあデッキトップで、はい、じゃあアシストグローで花火を披露します。で出現時効果でパワーが下がったポカロルをバニッシュします。はい、でその後カード1枚引き、1枚捨てます。じゃあここにムーブします。はい、ここにゲイボルグ出します。じゃあ残り1面ハネル出して出現時は特に使わないです。はい、でこれでアタックフェーズ入ります。はい、じゃあ回収時ゲイボルグ効果でアップ状態の白のシグニをダウンしてカード1枚引きます。はい、じゃあこれでどうぞ。はい、じゃあディフェンスステップもらってジェットスティックグローします。対戦時に1体ダウンします。はい、無色1コスト支払ってカード2枚引きます。1枚2枚、じゃあこれでどうぞ。まあ、一応こうアタックだけしておいて、はい、じゃあ、アタックで。アタック時にゲイボルグ効果で対戦者のシグニって対象としてトラッシュのことができるので、まあ、こっちかな。はい、じゃあトラッシュ置きます。じゃあ、ルリガーアタックはガードします。はい、これでターン終了で。はい、それでは、効果なくなります。アップフェイズ。よいしょ。ドローフェイズ、1枚、2枚引きます。エナフェイズ、エナチャージ。グローフェイズ、グローします。白2コスト。で、出現時効果、チーム限定の出現時効果、対戦で死ぬ1体手札に戻せますので、じゃあ、石ケーマル手札に戻します。はい。ノバさん、ゲーム1効果使用します。ルリーグの下を全部、ノバさんの下に置きます。それでは、フェンディル出します。出現時効果、2体凍結します。はい。はい、で、孔明出します。ハーモニー緑のルリーグ。じゃ残り1枚マノミンを出します。ハンドが5枚 でこれアタックフェーズに入ります。まずマノミンの効果から解決します。手札1枚捨てて、対戦では手札1枚捨ててください。はい、はい、じゃあフェンリーのチーム限定効果で手札1枚捨ててください。はい、はい、じゃあディフェンス何かありますか。はい、ディフェンスなしでどうぞ。はい、それではいやアタックするしかないか。じゃあアタックしましょう。マノミンアタック、はい、チェックでなしです。はい、それではじゃあノバさんアタックするときノバ自身の効果を使用します。ルリーグの下に7枚ありますのでトラッシュのガードをデッキトップに置きます。でそのままそれを引きます。はい、でここで、孔明の効果使用します。シグニ2体ダウンして白含む2コストで能力を無効にしてアップします。点目、はい、点目はとりあえず受けます。はい、チェックで、アップ状態のシグニがいないので、カード1枚引きます。はい、じゃあそれでは能力もここで2回目。はい、じゃあ2回目のアタックはガードします。はい、はい、じゃあこれでターンエンドですが、ターン終了時に、デビルズカーニバルの効果を使用します。トラッシュからシグニ、悪魔のシグニを1枚手札に加えられるので、じゃあマノミを加えておきます。はい、じゃあアップフェイズドローフェイズとエナフェイズエナチャージで石切り丸出します。
じゃあ、マスティマ出します。他の種が場に出たので、意識丸効果でデッキトップを確認して、じゃあデッキボトムに置きます。はい。じゃあ、スペル発動で、ゲットオルブ、はい、白1コスト。デッキの上から5枚を。はい。で、その中から白のシグニを1枚公開していくので、1回残りを好きな順番でデッキボトムに置きます。はい。じゃあ、ゲイボルクを手札に加え、はい、残りを好きな順番でデッキボトムに置きます。で、その後、ターン終了時まで、あなたのセンターリグは、アタック時にゲイボルクがある場合、対戦というシグニで対象でトラッシュに置く効果を得ます。はい。じゃあ、これでアタックフェーズ入ります。はい。で、開始時効果はどこに使わないです。いっす。ディフェンスないのでどうぞ。じゃあリグアタックでアタック時に、うん、じゃあゲイボルグのまず効果で、うん、センタールリグアタックした時に対戦相手にシグニッタ対象としてトラッシュに送ります。じゃあトラッシュに送ります、はい、でその後ゲイボルグで付与された効果で、場にゲイボルグがいるので対戦相手にシグニッタ対象としてトラッシュに送ります、うん、はい、でその後タマのアタック時効果で、シュート含むコスト力、うんでアップ状態のシグニティをダウンして、はい、効果を無効にしてアップします。はい。じゃあこれで1点1点目はクライマーズチェックでアルファスですねはい。じゃあ対戦相手のリーグを対象とします。このターンそれがアタックした時対戦相手は手札を3枚してない限りそのアタックを無効にします。じゃあ2回目どうぞ。じゃあそのアタックはしないで、はい、ターン終了で、はい。じゃあもらいます。アップフェイズドローフェイズ2ドローエナフェイズ、じゃあエナチャージ、ドーマン出します。出現時効果使用します。手札からガードを持ちシグニ1枚は手札から捨ててレベル2以下のシグニ1体は手札に戻せますので意識には手札で、はい。じゃあ方面出します。出現緑のリグハーモニーアタックフェーズに入ります。じゃあアタックフェーズ開始効果マモニー効果使用します。手札を1枚捨てて対戦相手手札を1枚捨ててください。はい。じゃあトラシノ振ります。はい。じゃあこれで、こちらは大丈夫です。はい。ディフェンスなしでどうぞ。はい。アップします。はい。チェックで、はい、アップ状態のシグニ1体対象として手札に戻します、うん、はい。じゃあそれでは、じゃあここはダウンしておいてノバさんアタックします。でノバ自身の効果使用します。ルリグの下に、7枚以上カードがあるのでガードを持つカードを1枚トップに置いてそのまま引きます。で、はい、チェックでなしです。はい。じゃあこれでターン終了なんですが、ターン終了時、デビルズカーニバルの効果使用します。はい。じゃあフェンリルを手札に加えます。どうぞ。はい。ジャップフェイズローフェイズエナフェイズエナチャージで意識リーマルと、スティマ出します。場に他のシグネルたので効果でトップを確認して上に置きます。はい。じゃあピース発動で、イノセントワンピース、白1コスト支払って発動します。はい。じゃあルリグに起動効果を付与します。はい。じゃあこれでアタックフェーズに入って、開始時と開始時ゲイボルグ効果で、うん、白のルリグをダウンしてカード1枚引きます、うん、はい。ディフェンスなしでどうぞ。はい。じゃあゲイボルグアタックで、はい、チェックします。なしです。はい。じゃあ一応アタックをしておいて、はい。じゃあ、タマアタック時効果、ゲイボルグが場にいるので、はい、対戦相手のシグニティ対象としてトラッシュに送ります、うん。はい。じゃあ、1点ですね。じゃあ、そこはガードします。これでターン終了で。はい。じゃあ、もらいます。アップフェイズ、ドローフェイズ、2ドロー、1枚、2枚。じゃあ、エナフェイズ、エナチャージします。フェンリルをここに出します。出現時効果、ここ凍結します。はい。はい、じゃあ、コーメをここに出します。ハーモニー、緑のルリル。じゃあ、マモミン出します。それでは、じゃあ、青1コストでランダムバットを使用します。はい。じゃあ、宇宙を始めるとワンドローとランダムなんです、これで、ね。はい。ここでアタックフェーズに入ります。じゃあ、まずマモミンの方から解決します。手札1枚捨てて、対戦相手は手札1枚捨ててください。はい。はい、じゃあ、フェンリーの方を使用します。手札1枚捨ててください。はい、はい。じゃあこれでアタックフェーズ入ります。はい。じゃあピース発動で、うん、ゼノクラスターで、このターン判定されたので、うん、デッキからカードを3枚引きます。はい。とアシストグローでマキナスマッシュグローします。グローコストで無色1コスト支払って対戦相手の出現に対象としてターン終了時はマイナス1万2000します。じゃあバニッシュされます。追加で黒1コスト、うん、
支払って、トラッシュからガードを持たない守備に1枚対象として手札に加えます。はい。はい、じゃあ、悪言を手札に加えます。はい。はい、じゃあ、ここアタックで取っておきます。ここはアタックで踏んどきます。はい。じゃあ、ルリグアタックしたとき効果使用します。サーバントをデッキブックに置いて、じゃあ、そのまま引きます。はい、じゃあそのアタックはガードします。はい、じゃあこれターン終了ですというか、デビルズカーニバル効果を使用します。悪魔の資源1枚手札に加えられますので、そうだな、スライムイメージかな。はい、キャップフェイズ、ドローフェイズ、2ドローと、エナフェイズ、エナチャージでとダークエナジー出します。石球丸効果で、他の使用にはバリ出たのでデッキトップを確認して、じゃあデッキトップに置きます、うん。その後ダークエナジー効果で、黒1コスト支払って対戦相手シグニで対象として、マイナス5000します。バニッシュされます。で、自動効果で、シグニがパワー0になったので、うん、エナチャージ1を行います。ここリメイクします。アークゲインとキリコログ出します。次にじゃあ特に使わないです。はい、じゃあこれでアタックフェーズ入ります。とギーボルグ効果で、シグニ体をダウンしてカード1枚引きます。はい、はい、じゃあもらいまして、まあ、ディフェンスないんでどうぞ。うん、じゃあゲームボールでアタックで、はい、チェックします。なしで。じゃあマスティングアタックで、ほい、チェックします。サーバントシャープ。それでは回収ですが米超えます。ルリーアタックでアタックでゲームボールの効果で、はい、対戦でシグニッタイトラッシュノックします。はい、じゃあそのアタックはガードします。はい、じゃあこれでターン終了で、はい、じゃあアップフェイズ、ドローフェイズ、2ドロー、エナチャージします。じゃあ青1コストでランダムバット使用します。ドローして、じゃあ真ん中で、はい、はい、じゃあそれでは、アンドラス、マノミン出します。で、スライムメージ出します。出現時効果、青2コスト含む3コストですね、支払って、と他の資源2体トラッシュに置いて対戦相手資源1体をデッキの一番下に置きます。じゃあここで孔明出します。バザーを出します。次元時効果でデッキの上1枚トラッシュに置いて、ここにパワープラス3000を振ります。よいしょ、半端ないディストラクションをします。でこれでいいかな。はい、じゃあこれでアタックでございます。はい、じゃあアシストグローで羽をグローします。グローコースで無色にコスト、はい、シャラって対戦で血を引いて対象としてバニッシュします、うん、はい、で追加はコストがないので、はい、に使用せず、先ほど発動したピースの起動効果、はい、アタックフェーズで使えるので、はい、エクシード4を支払って発動します、はい。対戦相手のシグニ1体を対象として、はい、ターン終了時まで能力を無効にします。はい、なるほど、わかりました。はい、じゃあこれでどうぞ。なるほど、ということは、まあ、とりあえず能力なかっちゃったんで、じゃあ、まあ、1万2000でバニッシュはしておきます。はい、ここもアタックしてバニッシュはしておきます。それではルリガアタックで、じゃあノバさんアタックした時ノバの効果から先に解決します。サーバントをデッキトップに置いてそのまま引きます。次、半端ないディストラクションの効果で対戦相手の手札を、じゃあ2枚半ですとワンドローもらいます。はい、はい、じゃあもらいます。じゃあリフレッシュ入ります。じゃあリフレッシュ1本使います。よいしょ、これで、ターンエンドですね。エンド時、まあデビルズカーニバル効果がお使えるじゃないですか。じゃあアンドラスさんを回収します。はい、じゃあこれでターンエンドで、はい、じゃあアップフェイズ、ドローフェイズ、2ドローエナフェイズはなしで、フラガラッハとフラガラッハ、うん、い出します。これしか引けなかったです、はい、でゲームチ効果を使用して、はい、アタック時にアップする効果を付与します、うん、じゃあこれでアタックフェイズ入ります。はい、どうぞ。はい、フラガラッハアタックで、はい、参りました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。